結構来たな。集中してよ、ちゃんと。いや、かわいこ、かわいこ目移りしちゃった。しっかり仕事してくださいよ、ちゃんと。もう、すいません。これ、スタート、もうちょいですね。もう、あと、うん、行きますね。はい。はい。はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。ガレージゲンさん、始まりました。よろしくお願いします。よっ、今日はですね、事前に告知してましたけども、なんと、やつが来ています。え、告知してたの？告知してた。全然伝わってないと思うけど。名前は伏せたんですけど、うん、史上最大のちょっと僕の秘密兵器を持ってきました。はい、じゃあご紹介させていただきます。今日の、スペシャルゲストですね。なにわの代表取締役、ワンデザイン。なんていいの？ちょっと待って。全然話まとめられない。なにわの代表取締役か分かんないから。なにわを仕切ってるみたいな感じ。いやいやいや、なにわいらない。ごめんごめん、緊張してた。これ会社名、なにわ株式会社でないから。ないからね。あ、有限会社？あ、有限、いや、株式会社。あ、株式会社。株式会社、ワンデザイン、代表取締役、なにわの竹本社長、よろしくお願いします。よっ。はじめまして。竹本です。すっごい入りづらい紹介。何それ。だってほら、なにわが売りにしてるでしょ。だって全然カンペ見てて間違うってどういうこと。カンペの意味なくない。だってさ、うん、そんなに大阪人じゃないんだけど、ちょっと大阪弁使うじゃん、たまに、うん、いやいや、それはね、女の子がいるときは使いますけど、仕事のときはもう標準語なの。標準語なの、はい、あ、女の子いるときだけなんだ。ってこれ何書いてるの。真っ白じゃん。真っ白。違う、今日来るときに何にも書いてない。大社長に会うから、うん、はい、失礼なこと言えないなと思って、ちゃんと間違えないように全部書いてあるじゃないですか。ワンデザイン、有限会社、代表、あ、株式会社ですね。はい、取締役ね。いや、嬉しいですね。本当ね、最強の相棒だと思ってるんですけど。いや、でもこういう形でね、共演させてもらえるのは本当もう、ね、もう光栄ですよ。本当？うん、光栄、光栄です。でも全然この番組、僕と中野アッキーさんの番組見たことないでしょ、だって。ない。興味がないかった。さっき待ち合わせした時にさ、うん、一生懸命チェックしてたじゃん。いや、正直このオファーも、うん、うちのスタッフからね、うん、出ないでほしいと。なんで、山本さんって人と絡まないでほしいと。なんですか、相棒じゃないですか。だってやっぱこう今までこう竹本さんがね、気づいてきたものが崩されそうだと。ちょっとそういう社内からはね、実は反対があって、すっごい悩んだんですけど、うん、まあ、言っても同じ志で ね、 そうだね、やってた仕事を仲間として。いいこと言うじゃないですか。今日は友情出演で出させてもらってますけど。久しぶりに会うよね。でもね、久しぶり、いや、前、この前新幹線で会ったんですか。なんか疲れた、なんかサラリーマンの人いるなと思って、なんかオーラがなんかもうすごい、もう背中丸まった感じ。なんかもうこの人大丈夫かなと思って見たら、まさかの源さんっていう。全然仕事の時とオーラ違うじゃあ、あれはいや、もう炎どころかね、もう炎消えてた、もう炎消えてたよ、もう。じゃあ、あれはこれ小さく巻き込んでこうなんですよ。あれは本社で散々会議をやって、じゃあ一息こうコーヒーでも飲みながらね、景色見ながら掛川帰ろうかなと思って、新幹線乗った瞬間になんか変な人に声かけられてるなと思ってさ、まあ、僕ビール飲んでたけど、ね、さすが社長だね、やっぱビール。いいいい、こっちは缶コーヒーだった。いや、もう僕はもう缶ビールしか買えなくて、ね、でも嬉しかったね、あの時会えてね。おお、ね、久々にちょっとこう、真面目な話して。おお、真面目な話したね。うん、なんか良かったですね。うん、そう、だから今日はせっかくね、あ、そう、竹本さんとは、そう、今日なんで、ちょっと待ってください、今日なんで僕をゲストで招こうと思ったんですか。ネタ不足でしょ。ネタ不足なんで。人がいなかったから。人がいなかった。違うんですよ。絶対そうやと思います。だってみんな出たくないと思いますもん、これ。ちゃんと僕の中でね、うん、こう、あ、カメラあそこね。カメラあそこ。あ、ちゃんと僕の中で、うん、まあ、じゃあ来週この人にしよう。うん、でたまにアッキーさん挟もうとか、うん、こう計画的にちゃんとこの番組を実は。僕でもアッキーさんみたいに軽快なトーク無理ですよ。そんなうまく喋れないから。まあほら、だからちゃんとコントロールして、うん、大丈夫。全部こう仕込みに入ってるから。僕が、うん、受けるか滑るかは減算次第だから。ちゃんと受け狙いじゃなくていいから、うん、ちゃんと家作りの、うん、住宅作りの同じ思いを語ってくれれば、うん、あ、そういう話なの。今日あれじゃないの、缶チューハイについて語るって言ったじゃん。違うの。違うよ。
今日は缶チューハイについて熱く語るとかっていう、ね、住宅作りをね、今日ほら一応ほら仕事中に来てるから今ちゃんと家の話をさ、僕も一応仕事中なんです中なんですか、うん、そうでもほら一回さ、うん、あそういつも出てくるねアッキーさんと、うん、竹本さんとはねこの3人やっぱすごくこうお酒一緒に飲んだりとか仲良かったよね。そうね、前職でもう本当にこう仲良くさせてもらって、うん、そうだね。で一回さ、うん、お互いの神さん同士をみんな連れてさ飲み行ったよね。ありましたね、サンペア同士ね、ありましたね、カラオケかなんかカラオケ行って飲み行って、そしたらさ、うん、あまりのその2人の勢いにさ、うん、うちの神さんビビって、もうそれ以来一切もう竹本さんのことね苦手意識あったね。あの昆虫みたいな奥さんまた元気なんですか？あの元気、昆虫みたいな、元気、あ、そうなんです。もうね、もうものすごい勢いだったじゃないですか。いやいや、もうあれはね、もう中野さんがもう、うん、勢いがあったんでそこに引っ張られただけで、まあ最強トリオだなと思ってますけど、今日はこうね秘密兵器の、竹本さんに来てもらってますけど、最近どうなの？最近ですか？仕事の方は、はい、ちょっとその辺ね、うん、前はこうさっきご紹介あったように、はい、納得時代号でね以前お仕事をさせてもらってて、あ、そうですね、はい、でまあ、浜松っていう場所で、うんうん、まあ、源さんと2年3年ぐらいですかね、3年ぐらいですね、約一緒にもう、うん、毎日日々がむしゃらに仕事させていただいて、ね、うん、でまあ、そこでの、うん、学んだこと、はい、勉強させてもらったことを、うん、今もベースに、うん、まあ、5年前ですかね、うん、ちょっと独立無理言って独立させていただいて、あ、はいはい、まあ、今もこう家作りね慢心してるのが今の僕ですね。いや嬉しいですね、もうあの頃の培ったものを今生かしさせてもらってます、うん、その頃の思いは忘れてないと。うん、まあ源さんとの思い出はねあんまりいいのはないから忘れましたけど、まあ源さん以外の納得のね皆さんには僕もすごいいろいろ教えていただいたんで、まあ、それは生きてるかなと。あね、そう、うん、浜松一緒にやってきたんだけどさ、うん、最初3人しかね、監督1人、竹ちゃんとあと僕とね、そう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 、3人しかいなくて、ね、事務員さんがいなくてさ、そうナンパしに行ったよね。ナンパしに行きましたね、浜松のさ、うん、誰か事務員さん探しに行こうって言ってさ、うん、でこう手袋してたよね、こうなんかこう手袋してさ、それ何かなって言ってたそれに使うんだ、そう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 、うん、こうワインバーでさワインバーでした ね、でちょっとこうちょっと綺麗なお姉さんを事務員さんに誘おうと思って、うん、ちょっとこうなんかねワインをこう 手袋でこうやってたら、うん、逆なんじゃなくて、なんだっけ、逆営業されちゃったよね。逆営業されましたね、不動産で株だったっ、株買いませんかって逆に綺麗な女性に言われてやられちゃったよね、うん、そうやってね20株ぐらい言ってたじゃんじゃあ行っちゃおうかなって言って20株ぐらい行ってたでしょ。まあそんなさ、はい、苦労した時代もあってた、うん、そう、でも結局はさ、うん、そんだけこうナンパしに行って事務員さん探そうと思ったけど、うん、見つけたら恐竜堂だったじゃん。あ、元気してるんですかね。ねえ、ちょっともう、いらっしゃらないけど、あれ何だっけ、あれね、ゲンさんがね、うん、まあ、恐竜堂って、まあ、薬局屋さんですか、薬局屋さん、スーパーですね、すごいスーパーの女性がいると、うん、あ、僕が言ったんだけど、僕、あの、原作って言いました。僕が探してきたんだ。でも、タケちゃん、もうあの子を口説きに行こうと。あの子って、うん、で、一緒にお店行ったらね、探せど探せどいないと。だけど、ここでストーカー原さんはですね、その女の人の車を、車種を覚えてたんですよ。覚えてた。怖いな。そしたら、そのワイパーに名刺を刺して、去っていったっていう。連絡待ちをね。そしたら、後日連絡あったんですよね、確かに。違う、でも、度胸ないから、うん、タケちゃんの名刺さ挟んでた。あ、そうそうそう、ゲンさん大体それ、ね、うん、度胸ないもんで、うん、そう、僕竹本さんのね名刺を挟んで、そしたら後日連絡あったんですよ。ありましたね、うんうんうん、話聞きたいって言うん でそれからね、うん、入社しちゃったよね。そうだから、そのね、うん、パートさんが来てくれてこう場も和んだっていうか、初めて3人でいた時に ね、まあ、僕と監督と、うん、まあ、ゲンさんが3人でいて、うん、まあ、監督とゲンさんがねよく喧嘩するからも自分じゃよく喧嘩するからも大変でしたよ、うん、僕はもう。いや、監督曰く、うん、俺たちのはちゃめちゃぶりを監督がこう抑えてたって、ね、菊池さん元気ですか？すぐ分かんないけど、あ、ですか、頑張ってたね、あの人ね。で、え、なんで、あ、で、うん、なんだっけ、よくさ模型作ってたじゃん、あ、家のね、こういう尊敬することがあって、ね、うん、僕全然住宅の模型って知らなくて、やっぱり設計士だからこう自分でこうね、お客さんのためにこう日々徹夜してさ、模型を作ってたよね。作ってましたね、うん、あれを見て設計してかっこいいなって思ったよね。あ、源さん僕を見て、うんうんうん、うん、一応設計者なんだなと思ってさ、うん、全然そんなこと言わなかったじゃん。うん、それを真似して僕も作るようになったじゃん、うん、あ、めっちゃくちゃ下手くそのねこうちぎったような感じでね、うん、処女作、源さんの処女作覚えてますよ
あれは確かこういう斜めの人ですね。そうそうそう、パッと見ね、こうあこういうの作ってんなとで裏見たらもうビリビリで貧乏茶箱みたいになってましたよね。こう表だけよくて裏ぐっちゃぐちゃで裏の壁がどうしてもできなくて、うんうん、でもさその思いが通じてすごい喜んでくれたじゃん。そうですね、まあ、あれはやっぱみんな感動するんじゃないですか、今でも。ああいうのはやっぱ家作り、そこをね、なんかこう家作りをこうちょっと学んだよね。うん、竹本さんにこう教わりましたよ、うん、急に竹本さんって言われたけちゃんの、うんうん、まあでもそこは、うん、まあお互い様じゃないですか。まあまあそうだね。まあ僕も源さんからね、こう女性の駆動聞き方とか違うでしょ、全然タイプ違う。あの盛り上げ方とか、うん、まあでもね、仕事以外のことはたくさん学びましたでもまあ楽しかったね。楽しかったね。あの頃勢いあったよね、浜松。そうか、そうですね、お客さんともよく、うん、無敵だったよ ね、食事に行ったりとか、うん、でこういうシャツもらっちゃったりとかさ、うん、差し入れて高橋さんですね、うん、そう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 、うん、こう未だにこう竹ちゃんと会う時にはね、うん、こう来て。これでもさっき焼津の駅で着てなかったじゃないですか全然違うの着てて、僕がなんでそれ着ないんですかって言ったら、いやこれはさすがに恥ずかしいからって言ってたでしょ。まあ、焼津のそれさんと鈴木さんに言った方がいいですよ鈴木さんって個人名言ってるの。あ、すいません。焼津の駅で着替えてたよね、はい、着替えてましたね。なんか学生の不良みたいな感じでさ、うん、なんかこう急にさっきまで標準の制服なんで急に短ラン着出すみたいなダッサあので洋式免除だと着替えにくいから和式のところに入ってこう、まあ、そんなのいいんだけど、ね、その説明いいんだけど、うん、で浜松行くときにさ、うちの社長がね、はい、配慮でさ、お前ら頑張るためにちょっとその前に浜松店出す前に一回アメリカ連れてくぜって言ってね、アメリカ連れてもらってたよね。あ、そう、フロリダ。そうですね、あれそうだったんでしょ。そうね、ナーブっていう、 こう、うん、建材省っていうんですかね、そう住宅、ね、まあ、世界のこうトレンドがあるんですかね、うん、まあ、そこに連れて行っていただいて、すごい勉強はいろいろさせていただきました ね、はい、その勉強をしに行って、はい、その後浜松頑張れって言ってさ、はい、3人連れてくれてね、はい、でその時にさ、こう、はい、ほんとこう酔っ払って道路の真ん真ん中でさ、うん、相撲始めたじゃん。そうですその前にですね、ケンさん、多分どっかね飲みに行った時に飲みに行ったハローもろくに言えないケンさんがですねアメリカ女性を本気で口説こうとしている時に僕は恐ろしさを見ましたけど国問わずに行くんだこの人と思って、やってることはさっきの白手袋の浜松と同じことをアメリカでやってて、違う違う、あの時もやっぱ株売られたんですか違うあれは、うん、やっぱ友好をこう深めなきゃいけないから、国際交流みたいな、うん、なんとかこう友達を作らなきゃいけないと思ってね、うん、一生懸命さ、もう英語も何にも分からないじゃん。だいたいさ、おごるよおごるよって言ったよね。だいたい源さんが頼むでしょ、売店でこうなんかオーダーするでしょ、うん、絶対違うもん出てましたよね、うん、あれ絶対源さんめちゃめちゃ甘い紅茶飲みたくなかったでしょ本当はそう、コーヒーを頼んだんだよ、ねめちゃめちゃ甘いお茶が出てきたよねめちゃめちゃまずかったですね。でこれ、ああこれこれっつってね、うんうん、これこれって外人にね外人にねこれこれって言ったね、うん、全然これこれじゃないんだけど、うん、でそんなのあったりとかさ、ありましたね。でこう相撲を取ってこうね、そのままプールにこう突き落とされちゃってとかね。あ、夜中でしょ。夜中にね、夜中こう急にアメリカの夜中深夜ですね、うん、急に小競り合いが始まって、お前ら崖にしろみたいな感じで副社長にね、うん、はい、こうプールに突き落とされてね、うん、まあ、2人とも弱いからお互い怪我することもなく終わりましたけど、そんなこともありましたね。で、そう、そういうね、やっぱりこう久保社長にはさ、いろいろお世話になってるじゃん。もちろんもちろん。でもどうなの、同じこう社長、住宅業界のね社長となって、はい、今こう同じ立場になって、いやいや立場は違う、もう、ね、僕はもうだいぶ下ですけど、どうだったね。どう、いや、もう比べるのはもうおこがましいんであれですけど、うん、ちょっとうちの社長についてちょっと第一客観的にこう話をしてほしい。うん、久保社長ですか。はい、急にこういうなんで。いやまあなかなかね、大丈夫、社長見てないから。あ、本当、まあ、お会いする機会もないですし、うん、まあ、面と向かってこうね、うん、何かこうお話しする機会はないんですけども、うん、まあまあ今の自分があるのは、うん、やっぱりこう社長から学んだことが多いですね。うんうん、まあ、その技術的なものとか。うん、ビジネス的なことというよりかは、うん、まあ、そういうやっぱお客さんに対する接し方だったりとか、うん、まあ、そういうのは僕も細々ながら今スタッフがいるんですけども、うん、まあ、特に20代の子なんかに対してはやっぱ自分がこうそうやって学んだこと、培ったこと、うん、まあ、要は相手を思いやる気持ちとかだったり、うん、まあ、相手がどう喜ばすかとか、うん、まあ、そういうところは
やっぱり技術者であっても営業職であっても、うん、まあ、どんな職種であっても住宅に関わる以上は、うん、まあ、一番大事な部分だと思うんで、まあ、それはこう、うん、うまく僕なりの言葉でね、うん、若い子たちには監督も 職人さんにも伝えたりはしますけど、うん、まあ、そこが一番やっぱ今の自分の財産ではありますね。じゃあ納得住宅工房で学んだことは今に生かされてると、はい、そうね、あの、うん、源さん以外の源さん以外の納豆住宅工房の方は本当にもう皆さんね、あの素晴らしい人たちでいろいろたくさん学ばさせていただきましたし、僕もいっぱいね、うん、数多くの失敗をしてきましたけど、うん、仕事でも、うん、プライベートでもね、プライベートでもね、家庭もなくちゃったけど、それは、まあ、だけどまあ、うん、そういうのもねこう、うん、皆さんいつも助けてくれて、うん、あの、まあ、感謝はすごいしてます。はい、いいですね。はい、でこう会社が違ってもこうやってね番組こう一緒に出させてもらうってね、これ嬉しいよ。いや僕3回断りましたからね。本当に即決だったじゃん。3回断って。そんなに社長って暇なんだと思ってさ。もうメール言った瞬間に帰ってきたじゃん。いいよみたいな。いやいやもう犬の寝起きみたいに。出てよ。たけちゃん出てよって言うからもう。まあ、ね、こういう場も1時間ぐらい前から焼津駅でさうろうろしてたじゃん、だってもうドキドキしてたじゃね。もうウェルシア2回ぐらい行きましたね。ウェルシア行ってギャツビーでずっと吹いてましたね。今日暑くないですか？今日暑いですよね。お姉さん耳すごい。お姉さん耳好きでしょ。こんなんなってこんなんなってるんですよ。で、うん、あ、そうちょっとね、社長の話になったけどさ、はい、俺たちほらアメリカのさ覚えてる帰りにさ、はい、あの空港で、うん、いやらしい本見てたじゃん、なんかさアメリカの名残があってさ、なんか立ち読みでなんか竹本さんがやらしい、俺たちねやらしい本まだ名残でこう見ててさ、ビニ本ですか、ビニ本見てて、で俺たちがそんなことをしてる間に、うん、あ俺はしてないけどね、うん、してる間に久保社長はさなんかすごいかっこいい女の人にこう声かけられてたよね。あ、なんかそうですね、ありましたね、あの逆のターミナルで、ターミナルで、はいはいはい、こうなんか差を感じたよね。そう、うん、まあ、俺たちは、まあ、差ありますからね。仕方ないです、ね、しがないこう、うん、一人でねサラリーマンってしがないなと思って、うん、その差を感じたけども、うん、まあ今となっちゃうその、まあ、その経験もね、経験も、まあ糧にして日々ナンパしてます、うん、で俺社長家行った時もさ、はい、社長のアストンマーチンにさ自分のこの陰部をこすりつけてさ、ケイさんまだくっくりあと残って覚えてる？いやそれは覚えてないですね。もう未だに伝説だよね。全く覚えてないですね。そういう卑猥なことは全く興味がないので、唯一社長の家のジャグジーにさ裸で入って、うん、そのまま、はい、こすりつけてたから。いやいやそんなことないですけど、まあいいお家でしたよね。はい、そうですね、はい、もう家庭で味わえるラグジュアリーを提供するのが納得住宅工房でしょ。そうですね、はい、まあいろんなこう経験をしましたけども、なんでこれ真っ白に呼んでるんですよ。真っ白じゃん。真っ白じゃない、今いろいろ考えてたから、うんうんうん、まあ、本当俺が今その話をされて頭真っ白だよ、うん、でもほら大阪じゃん、うん、大阪本当に大阪の人なの？ちょっとなんか大阪弁で話してちょっとあの子くどいてみてよ。ちょっといやいやいや、いやあの耳でくどく気します。あれなんか余計なもんまで聞こえそうじゃん。でもほらお客様のお母さんくどいてたじゃん。いやさ、じゃあ思い出があってね、思い出があってね、すごくおせっさん、うん、2世帯の住宅の お母さん、まあ、結構年齢上なんだけど、そのお母さんを喜ばせたいって言って2人でこう高級レストランにねエスコートしたよね。うん、ありましたね。あったね、富士ですね、富士のレストラン、まあ、高級レストランってうちのレストランなんですけど、納得住宅工房のレストランがあって、うん、そこへお招きをしたら、うん、2人でこうお迎えに行って、うん、そうですね、はい、あ、コメント入ってます、社長さんイケメンなんですか？イケメンだよね。久保社長のこと言ってる？社長のことでしょ、多分、うん、久保さんのことでしょ、うんうん、イケメンだから逆ランされたんだよね。そうだと思いますよ、うん、やっぱ僕らにはないものを持ってらっしゃるからです、ね、はい、変な本、うん、読んでてね、うん、はい、話戻っちゃった。そう、うん、だからそのお母さんをね喜ばせるために僕らこうちょっとかっこいい格好してこうエスコートしてね、すごいお母さんお酒飲んで喜んでくれてね。そうですね、なかなかそういう機会がないから、うん、喜んでらっしゃいましたね、うん、でそのお宅のね解体をこう手伝わさせてもらって、古い思い出の家をね、うん、僕らもう設計士なのに、僕らはもうコンシェルジュなのに、もう仕事をそっちのけで解体のお手伝いをしに行ってね、そうですね、いろいろな思い出をこうの写真を見てこう話をしたりとかね。あ、それで思い出した、それ確かあれですよね、台風が来てってね、うんうんうん、台風が来てて夜、うん、多分10時半とかですかね、会社に連絡が来て、
要はこう建築途中なのに台風でこう水が入ってくると、あった。でそれで杉本さんと監督ですね、杉本監督と僕と源さんでカッパ来て屋根のよじ登ってこうブルーシートやったのは思い出しました今。そう、その家その家、そうありましたね、それ ね、だからやっぱりあれでもあの時実際頑張ってたのは僕と杉本さんで、源さんは確か僕の記憶と下で頑張ってるふりしましたよね。なんかはしごかなんか、なんかこう頑張ってるふりしてて、僕上から見てて源さん何にもしてねえじゃんってずっと思ってました。高野さん、アッキーからひげがやらしい。エロひげです。エロひげです。はい、そうそう、そんなこともあってね、はい、それでこの前竹ちゃんと会った、あの久々に会ってさ、はい、こんなこと言ってたじゃん、あの、自分がいくら大社長になってもね、大社長じゃねえか、お客様の目の前にこう水たまりがあったら、自分のこの上着を脱いでバサッと置いてね、その上をどうぞ歩いてくださいっていうね、ずーそういう人でいたいっていうね、まあまあちょっと違いますけど、まあまあまあ、まあまあそんな感じかな、それこそ久々に会って、ああ変わってねえなーと思ってさ、嬉しかったよ。あんま変わってないですよ基本は、ずっとそのままのこう大社長になってもね、あのずっとそのままの変わったのは、うん、やらしいヒゲと白 T とこんな草厚いのにスカーフするっていうとこ以外は変わってないです。それあれじゃない、水湿らしてこう涼しくなるやつじゃないか、それ。そうそうそう、こうあの夏バテしないにね、うんうん、でもまあ元気そうで本当にね。いや、それそっくりそのまま返しますよ。そっくりそのまま返しますよ。おじさんだから、まあ、あれからだいぶ経ってるから、うん、でもまあ、ね、変わらずな感じで、うん、ありがとうございます。まあ、ただ新幹線乗るときは気抜かない方がいいですよ。めちゃくちゃおじさんのオーラ出てたから。いや、だからあれはごめん、油断した、うん、でもやっぱりこうデザイン住宅を手掛けてると、うん、そういうとこ気抜いちゃダメなんだね。いざこうどこで誰が見てるか分かんないから。うん、まあまあまあそうですね、やっぱ見られてるっていうこと、そういうの貫かなきゃいけないもんね。だってインスタなんかめちゃめちゃかっこいい写真あげるじゃん、そんなひげ生やしてるのにさ。あ、僕ですか、うん、まあそうですね、めちゃめちゃ。なのに昔はこうボンカレー会社でかけて食べてたじゃん、なんか節約するために。いや、僕そうですね、うん、源さんといつも割引になったパン買い占めてましたよね。強林堂でね、大体、うん、30円引きのパンとかあったら買い占めてましたね。それで、はい、あのプライドあるから、はい、そのシール剥がすんだよ。それはあなたでしょ。俺そんなことしないですもん。それは源さんでしょ。一応さ、うん、あの会社で何十パン引きって書いてあるとさ、はい、あせこいんだなって思われるじゃん、はい、一応こう剥がすのね、うん、そうだから、こう身内豆腐になっちゃうんですけど、こう2人飲んでてカップ麺を締めて食べてラーメンにお湯入れるんですよね。だけどそのお湯を3分間待てなくて寝ちゃうんですよ、僕ら2人とも会社で。で次の朝起きたらこうカップ麺でふやけてるでしょ、うん、もちろん多分ほとんどの方がゴミ箱にしてると思うんですけど、池田さん普通に食べますもんね。あのもうこんな、もうだってラーメンがもううどんになってるんですよね。まあ、つゆがなくなってたよね、うん、あれ見た時にこの人すごい違う。やっぱりほら、すべての米、お米粒一つに7人の神様がいるって教わってるからね、はい、教わってる、ね、とか、あのバスクリーンは2日目のお湯にしか入れちゃいけないって育てられてるから、知ってる？入浴剤って2日目のお湯の匂いを消すためにバスクリーンがあるんだよ。大丈夫、デザイン住宅デザイン住宅の講習大丈夫？いやいや、それ分かるけど、うん、大丈夫ですか？あの公共の場でそんな超注文住宅、うん、デザイン住宅手掛けてますね。イタリアンデザイン、何イタリアンデザイン、何超注文住宅ってこうバナー広告出てくるじゃん。超、あ、そうなんだ、うん、何今日お互いのバカ試合なわけ。誰のためにもなってない、ね、ワンデザイン対納得住宅工房。そんなに仲悪いの？いや、そんなことないですけど、誰のためにもなってないですね、これね。お互いにやっぱりこう住宅業界をこう、まあそうですね、変えていこうっていう気持ちは、うん、久保イズム、久保さん、久保社長イズムなんでね、うん、そこは忘れずに。今日なんか久保さんを連呼するじゃん、なんで。なんかこう、久保さんにお願い事あるんでしょ。いやいや、一応社長。大体社長にお願い事あるときは、うん、なんかこう SNS でアピールするじゃん。まあ、そろそろね、ちょっと海外旅行行ってみたいなとか、ね。うわ、こんなコロナの時に。そんなことじゃないですけど、うん、やっぱりね、こう、嬉しいよ。うん、頑張ってるところは。イケメンでしょ。いや、それはないですけど、ね、あの、まあ、独身だから。あ、そうなの。そうそうそう、独身です。社長もね、あ、だって今思い出した、源さんだでしょ、婚活の。そう、パターは大使なんでしょ。そう、あ、今ここでほら婚活サポーターの任命受けてるから、ちゃんとこうご紹介するよ。いや、源さんに、源さんになんかこうなんか泣こうとしてもらっても幸せになれるイメージがない。うん、そんなことない、もう全てを投げ打ってこう、いや、尽くすよ。そこに対して責任感なさそうやから。ないでしょ。そんなことないけど、うん、でもまあね、出会いですから、もしかしてね、焼津 TV さんここでね、出会いがあるかもしれないんで、ね、そうそうそう、
ぜひお願いします。手袋貸す？いやいやいや、まだいいです。まだ駅前で貸してください。でもさ、またちなみになんか僕への質問多いですけど、源さんはどうなんですか、そのお仕事っていうかその家作りの方は、うん。僕はもう全く変わってないですね、あの頃とね。うん、なんか最近なんかケットラ買ったんでしょ。ケットラ買った。なんかトラック野郎キャラはまだ放置してるんです、ね、トラック野郎キャラじゃなくて、うん、そのトラック野郎と軽トラはイコールじゃないから、あれはお客様の荷物を運ぶために買ったのよ、うん、そうでトラックはおしゃれよ。トラックはもうないから昔ね東名こう2人で走ってたじゃないですか、ゲンさんと、うんうん、で東名走ってて前にトラックがいたんですね、うん、まあ、いわゆるデコトラって言うんですか、ね、僕はもうダッサーと思って見たんですよ。ないなと思って、今の時代にもう平成からね令和に変わる時代でもないじゃないですか。だけどなんかゲンさんがね目キラキラして、たけちゃんあのトラックのかっこよさ分かるとかって言うから、ここのデザインがって言うんですけど、もうそれが僕は逆にかっこ悪いなあのホースの角度、ね、あのホースの角度も全然理解できなくて、あこれ大丈夫、そんなイケメン社長呼びましたか？呼びます、今度呼びましょう。おお社長来てくれるかな。イケメン社長久保さんですか？久保さんね。呼んでません、今度呼びましょう。まあまあ、ね、そうですね、久保さん出ていただいたらいいんじゃないですか、うん、2人で出たらどう、社長トークみたいな。いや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 、勘弁してください、勘弁してください。それが社長に対する恩返しじゃないの？いやいや違う形で、はい、でもまたほら、うん、あのこれに懲りずさ、うん、あの出てくださいよ。ね、いつもでもどういう、ごめんなさい、僕あんまりアッキーさんとのやり取り見てないんですけど、うん、どういうトークしてるんですか？もういろいろアッキーさんとのやっぱりこうお互いに住宅作りに対して熱く語ってるところをこう真面目に語ってる。あ、じゃあこの番組見れば、うんうんうん、家作りの参考になるってことなる、笑ってる。僕今出て今何分ですか？もう17分、まあ、もう終わりですね、もうね、もう、もう25分ですよ。あ25分もう終わり、あもう終わり、これ僕家の話なんで何もしない。新しい時間はあっという間だから。ああそうなんですね。で今度また家の話をさ、今度ワンデザインとしてのこうね。いやいや、まあいいんですけど、いいんですけど、うん、あの全然どうでもいい話で大丈夫ですかね。はい大丈夫です、多分怒られますんで、はい、はい、まあこんな感じでね、はい、今日はスペシャルゲスト竹本社長をお呼びしました、うん、ありがとうございました。はい、ガレージゲンさんこれで終わります。はい、次はムツキの満月フルムーンゲストバーグマン田形さん、はい、です、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。